にちは、エイバルの乾隆です。日本語版のエイバルのツイッターをフォローしていただきありがとうございます。これからもどんどん、配信していくので、フォローの方よろしくお願いします。この度はありがとうございました。